こんにちは、ジパング55のタカです。今私はインドネシア、バリ島のデンパサール国際空港にいます。前回の動画で、シンガポール航空でバリ島まで来ました。今回は高級ホテルのアプルバケンピンスキーバリに宿泊する様子をたっぷりご紹介できたらと思います。このチャンネルはホテル紹介を中心に、各地の観光スポットをご紹介しています。動画作りの励みになるので、チャンネル登録、高評価いただけると嬉しいです。今回はケンピンスキーに4泊するのですが、2泊を一番リーズナブルなお部屋、2泊をスイートルームに宿泊します。まずはホテル送迎やホテル概要、館内の様子をご紹介します。後半でスイートルームのお部屋や専用のラウンジなど特典を幅広くお届けできたらと思います。動画が長いので気になる場所まで飛ばしてご視聴いただけたらと思います。それでは早速ご紹介していきます。今回は家族旅行で人数が多かったのもあり、ホテル公式の送迎を予約しました。空港に着くとスタッフが待機しており、マイクロバスまで案内してくれました。ケンピンスキーバリはバリ島の南部にあり、高級ホテルが密集しているエリアにあります。ケンピンスキーの隣にはヒルトンとリッツ・カールトンがあります。空港から海の上の高速道路を使い、車で30分ほどの距離です。バスに乗るとケンピンスキーのロゴが入ったおしぼりやジャムーというインドネシアのジュース、お水、お菓子までいただきました。かなり手厚いもてなしですね。今回は人数が10人以上いたので、荷物だけを運ぶ車と我々が乗車した車の2台で向かいました。事前にホテルにメールで問い合わせて予約したのですが、ホテルに着いてから驚愕することになります。私たちは値段を日本円で1800円だと思っていたのですが、実際は1万8000円でした。インドネシアルピアで値段のやり取りをしていたので、単位を間違えてしまいました。そりゃこれだけ払えば豪華になりますよね。バリ島の移動はブルーバードというタクシーがおすすめです。東南アジアで使えるグラブよりも安く利用が可能です。ちなみに空港からケンピンスキーまではブルーバードで1400円、グラブで1600円程度でした。ホテルに向かうまでに高速道路や空港の入場料などがかかるので少し高めになっています。それではホテルに到着しました。車で入る場合は入り口で荷物の検査を行います。また車を降りると手荷物検査があり、スーツケースなどは機械で検査します。正面に大きな池があり、すでに素敵ですね。脇にある池にはたくさんの鯉が泳いでいました。ロビーに向かう途中の道も幅が広く、素敵な空間になっています。アプルバケンピンスキーバリのアプルバは、サンスクリット語でユニークや、比類なき唯一の存在を意味します。ホテル全体がインドネシアの伝統的な建築や技法を表現して建てられています。そしてこちらがロビーです。すごい広さですね。よく見ると人が同じ方向に連なっており、人々の団結を表しているそうです。ホテルは13世紀にジャワ島を中心に栄えたマジャパヒト王朝の宮殿を模しています。600人の工芸士の手により作られたそうです。彫刻はかなり細かく彫られていてびっくりしますね。正面にはケンピンスキーを一望できるテラスと1階まで続く大階段があります。中央が吹き抜けになっているので、より開放感がありますね。2022年11月に開催された主要20カ国地域首脳会議の主会場に使われ、当時の岸田総理も訪れたそうです。他にもインドネシアの工芸品などが飾ってあります。こちらがレセプションです。何か困ったことがあれば、ここで対応をしていただけます。時間帯によってはロビーでピアノの生演奏をしていただけます。それでは正面のテラスに向かいたいと思います。
テラスにはソファー席がいくつもあり、カフェのドリンクやアフタヌーンティーを楽しむことができます。そしてこちらがケンピンスキーの眺望です。素晴らしい眺めですね。青い海と青い空のコントラストが素晴らしいですね。入り口から入ってきてのこの景色は圧巻です。テラス席には様々なタイプの席やテーブルがあり、チェックインもここで待つことができます。ベッドのようなソファーもあり、寝転ぶことができるのは最高です。正面には階段があり、先ほどの中央の吹き抜けから下のプールまで続いています。テラス席は両脇に突き出ている形です。チェックインを待っている間もおしぼりとウェルカムドリンクをいただきました。ここでもインドネシアのジャムーが出されました。生姜が効いた独特の味だったので、好みは分かれるかもしれませんね。この景色を見ながらゆっくりするだけでも素敵な時間が過ごせそうです。それでは部屋に移動したいと思います。まずはホテル内で一番リーズナブルなグランドデラックスルーム、ツインのお部屋に宿泊します。お部屋は両脇にある建物です。海側に近い奥にはビラタイプのお部屋もあり、専用のラウンジもあるようですね。ホテルの端から見てもまた素敵な光景ですね。ホテルの左側はヒルトン、右側にはリッツ・カールトンがあります。ホテルロビーがある棟とは別の棟にあるのでエレベーターで1階まで降ります。エレベーターも装飾がすごいですね。ロビーが一番上にあり、15階建てになっています。別の棟までは屋根があるので、スコールがあっても安心です。エレベーターホールは広々していますね。通りも宮殿のような淡い光で照らされています。それではお部屋を紹介します。お部屋に入ると、ヒンドゥー教の置物がありました。今回はツインのお部屋ですが、かなり広々していますね。日本のホテルだとこの広さでスイートルームぐらいありそうですね。ベッド一つもかなり大きく、ふかふかそうです。脇のテーブルには電話とメモ帳があります。鳥の置物があり、可愛らしいですね。引き出しにはサンスクリット語ですかね、読めない字の本が入っています。手鏡も2つ入っていました。ベッドの横には広いソファーとテーブルがありますね。ソファー席は広々しており、2人で座るには十分すぎる広さです。机にはウェルカムスイーツが用意されていました。フルーツとインドネシアのお菓子の詰め合わせがあります。チョコレートもありますね。柿の種のようなスナックとカレー風味のカシューナッツもありました。部屋にこれだけお菓子があるのは嬉しいですね。テレビも大きく、位置も変更できます。テレビはリモコン一つで操作できるようになっており、YouTube や Netflix を見れるようになっています。携帯のミラーリングもできるので、携帯の画面を映すこともできます。テレビ下の机の中には、コーヒーメーカー、お水などがあります。ティーカップやマグカップもあります。紅茶や砂糖などもありますね。下には冷蔵庫もありました。結構大きく、いろいろ入りそうですね。奥行きも手のひらサイズぐらいはありそうです。片方の引き出しにはケトルが入っています。下にはグラスも6つほど入っていますね。デスクも広く、作業がしやすそうです。コンセントがどこにあるのかと思ったら、箱のようなもので隠されていました。スタイリッシュでいいですね。ホテルの概要説明もありました。そしてこちらが洗面台とお風呂場です。ここもかなり広いですね。洗面台も2つあるので、朝の準備の時も便利です。石造りでとても高級感がありますね。ドライヤーやアメニティも置いてあります。
ハンドソープはケースに入っていました。ボディクリームもありましたね。アメニティ類は歯ブラシ、櫛、綿棒などがありました。アメニティ類は毎日補充されました。歯ブラシはしっかりしており、歯磨き粉は1週間ぐらい使えそうな量がありました。毎日補充されるので使い切れなかったですね。バスタオルやハンドタオルはかなり量が多かったです。バスタブからは外を見れるようになっています。カーテンもあるので外からの視界は遮ることができました。バスタブ近くには体を洗うタオルなどがありました。隣にはトイレがあり、目隠しもあるので洗面台を使っている時も利用できそうです。隣にはシャワールームがあります。バスタブと分かれているのは嬉しいですね。レインシャワーと手持ちシャワーがありました。広々していて綺麗ですね。水圧も十分でした。2名分のシャンプー、コンディショナー、ボディーソープがありました。バスローブも2名分あり、部屋用のスリッパもありました。スリッパもしっかりした作りで、濡れても問題なく利用することができました。玄関脇にはウォークインクローゼットになっており、ここもかなり広々していますね。金庫や荷物入れなどがありました。アイロン台やアイロンもありました。ハンガーも多く、かける場所も広々しています。スーツケースや荷物置き場もあり、扉もあるので部屋をきれいに整えておけますね。靴磨きの道具もありました。テラスには座席もありました。ここも広くてゆっくりできそうですね。今回は眺望も指定しなかったので、ホテルの一角が見えるだけでした。それでもテラスは広く、夜風に当たってゆっくりするのもいいかもしれませんね。今回はこちらのお部屋に2泊し、その後スイートのお部屋に移動します。お部屋はホテルの右側にあり、後ほど紹介する中央のプールや朝食会場には出やすい位置でした。日本人観光客も多いため、日本語の説明ブックもありました。ホテルの概要や施設名称も日本語で書いてあり、とてもわかりやすかったです。日本語ができるスタッフもおり、メール等でも連絡できるようになっていました。英語ができない方も安心ですね。他にも各施設の営業時間、名称、場所もわかるので、とても便利ですね。宿泊料金は、2人で1泊朝食付き5万1000円ぐらいでした。帳簿をつけると5000円から6000円ぐらいでアップできるみたいです。こんな高級ホテルが1人1泊2万円程度で泊まれるなんて最高ですね。日本のリゾートホテルだったら1泊10万円ぐらいはしそうです。今回は旅行会社経由の申し込みだったので、スパやレストランのバイユンの食事などもついていました。旅行会社やサイトによって特典が異なるので、その点は確認してみてもいいかもしれません。今回は3月に宿泊しましたが、バリ島は雨季でした。雨季といっても、一時的にスコールで降るのが一般的です。一日中降ったり止んだりするのは1週間に1日程度歩かないかといった感じでした。雨季と乾季で値段の差はそんなにないようです。スタッフもとても親切で、通りすがるスタッフ全員が笑顔で挨拶してくれました。そういった細かい気遣いが嬉しいですね。それでは館内の案内をしたいと思います。いつ見てもロビーからの景色は素晴らしいですね。ロビー階にはカフェもあり、スイーツや軽食が販売しています。チョコレートやジェラートがありますね。ジェラートが250円くらいなので、かなり安いですね。マカロンやヨーグルトのようなスイーツ、ケーキ類がありました。サンドウィッチやサラダもありました。パン類もあり、少しカフェタイムを過ごしてもいいかもしれませんね。紅茶やコーヒーも注文できるようになっていました。またカフェやアフタヌーンティーを利用する場合は、景色の良い席でお茶も楽しめるようです。席も広く、綺麗な景色を見ながらスイーツを食べるのもいいですね。日本食レストランもあり、スイーツも美味しいですね。
料理を提供しています。値段は若干高めかもしれませんね。ギフトショップもありました。扱っている商品数も多く、小物やスカーフ、キーホルダー、芳香剤などが置いてありました。ATM もあったので、現金が足りなくなっても安心ですね。ただレートはあまり良くないので、基本は街での両替をおすすめします。ロビー階から一つ階を降りると、中央階段やチャペルがあります。チャペルは2種類あり、眺望が良いチャペルと海沿いのチャペルがあるようです。こちらのチャペルはそんなに大きくありませんね。景色はとても綺麗です。さらに階層を下がると、ジムとデパーチャーラウンジがあります。ジムは広々しており、器具も一通り揃っているようです。午前6時から午後11時までの間、無料で利用することができます。空中に吊るされて行うヨガの部屋などもありました。ジムにはお水とタオルが用意されていました。隣にはデパーチャーラウンジがあります。中はそんなに広くなかったので、場合によっては少し混むかもしれません。チェックイン前やチェックアウト後に過ごすことができます。冷蔵庫にはジュースやカフェオレ、冷えたお水などがあります。スナック菓子やフルーツもありました。紅茶、レモンとライムなどもありますね。隣にはお水がありました。ジムやデパーチャーラウンジを利用する際にはシャワーを利用することもできます。シャワールームは洗面台が3カ所あり、ゆっくり準備できるようになっていました。シャワー室は3つあり、更衣室と奥にシャワーできるようになっていました。とても綺麗ですね。タオルやお水も置いてありました。ロッカーもあり、荷物がある方も安心ですね。シャワーキャップなんかのアメニティもありました。ドライヤーもあったので、髪も洗えますね。ボディスプレーやクリームもありました。そしてサウナまでありました。ここまで設備が整っているホテルは見たことがないですね。そして体を冷やすプールまで完備していました。ただのシャワールームではなく、こんなに綺麗で、サウナまである施設見たことがありませんね。景色もとても良さそうです。この施設をチェックイン前や後に利用できるなんて、すごすぎますね。もちろんチェックアウト後もプールなどは利用できるので、そこでゆっくりするのもいいかもしれませんね。デパーチャーラウンジの向かいにはスパエリアがあります。今回はスパがつく特典があったので、利用したいと思います。スパではメニューを選び、控え室に案内されます。こちらの待機室で、エステに使うオイルを選びます。どれもいい香りでした。一緒にドリンクも提供され、施術が始まるまで待機します。しばらく経つと更衣室に案内されました。ここで施術着に着替えます。更衣室にはシャワーがついていました。ボディーローションなんかも置いてありますね。アメニティも一式置いてありました。施術場所も広々しており、奥にはプールまでありました。今回はボディマッサージを依頼しました。マッサージの前にお湯やオイルで足を洗っていきます。別日で別のスパを受けた際には、シャワーやサウナがついた部屋に案内いただきました。いろんなタイプの部屋があるんですね。足のマッサージはとても気持ちが良かったです。今回の施術時間は90分です。それではゆっくり施術を受けていきたいと思います。とても気持ちが良かったです。よかったらエステも予約してみてください。続いてはプールと海をご紹介したいと思います。1階ではバギーが待機しており、好きな場所まで運んでくれます。いなければ電話で呼ぶこともできます。だいたいどこでも2分から3分で移動が可能です。雨が降っている日は保護シートもあるので濡れずに移動が可能です。まずはプールに向かいたいと思います。プール近くには更衣室もあり、ロッカーやシャワーもあります。チェックアウト後もここでシャワーを浴びれるので、最後まで遊ぶことができますね。有料と無料のアクティビティも用意されているようです。
まずは子供用のプールです。こちらにはウォータースライダーもありました。子供と一緒に楽しめますね。そしてプール側からホテルを見ると、また素敵な景色ですね。本当に宮殿のようなホテルです。夜はライトアップされ、また素敵な景色になるので、後ほど改めてご紹介します。プール脇にはお水もあり、自由に飲むことができます。またジュースなども注文できるようになっていました。ココナッツジュースもあるみたいですね。日焼け止めも無料で貸し出していました。そしてこちらがメインプールです。目の前は海になっており、インフィニティプールのようになっています。水温はちょうどよく、何よりホテルを正面で見れるのがいいですね。青い空とホテルのコントラストが素敵です。皆さん気持ちよさそうに泳いでおり、自然のプルメリアなども落ちていました。プールには横になれる場所もありました。バリは気温が高いので、ちょうど良い水温のプールに浸かりながら、海を見れるのは最高です。ここで部屋から持ってきたジュースやお酒を飲めば最高の時間を過ごせると思います。プールの前には道があり、皆さん移動できるようになっていました。外から見るとこんな感じです。奥には海に近い教会も見えますね。海にもすぐ歩いて行けるので、向かいたいと思います。海の近くには、ビラ宿泊者専用のプールやビーチチェアがありました。宿泊者専用だけあって、なんか豪華ですね。レストランもあるので、利用者はテラス席も利用できるみたいです。そして海の前には自由に使えるビーチチェアが並んでいます。パラソルもあり、ゆっくりできそうですね。シャワーもあり、すぐに海水を流せるのでいいですね。ヨギボーのような椅子もありました。もしかしたらあれはビラ宿泊者用のものかもしれません。ラクダも歩いていました。アクティビティでラクダ乗りも参加できるみたいです。海で遊ぶカヤックやサップも無料で貸し出しを行っています。砂浜にはサッカーゴールやビーチバレーもできるようになっていました。そしてこちらが海です。白い砂浜がとても綺麗ですね。海の透明度が高いわけではないですが、エメラルドグリーンで南国らしさを感じますね。海からホテルを見ても荘厳に見えますね。そして教会も見えます。教会の中からは綺麗に海が見えるようになっています。横から見ると、まるで巨大なクジラのようですね。正面の入り口も大きいですね。この白い道がバージンロードになっています。教会は広々していますね。建物の内装は竹でできており、日本ではなかなか見ない雰囲気になっています。それでは館内の案内はここまでにして、夜のホテルをご紹介したいと思います。夜のホテルはまた違った雰囲気になり、とても素敵ですね。私はこの光景が素敵で、宿泊を決めました。奥に見えるホテルがとても素敵に映っています。写真で撮ると、より幻想的ですね。プールも入ると、より幻想的な雰囲気になりますね。ずっと見ていたくなる光景です。こちらも写真で撮ると、光が入り、より綺麗に見えますね。iPhone レベルでこんな写真が撮れるので、ぜひ撮影してみてください。先ほどのビラ専用ビーチには、明かりが灯りゆっくりできるようになっていました。有料ですが、C 社もありました。ビラには、専用のラウンジがあり、アフタヌーンティーや朝食をいただけるようです。夜は演奏会もやっていました。せっかくなので、階段を登っていきたいと思います。階段もライトアップされており、幻想的でした。階段は13階分あるので、登るのは少し大変ですね。上を見上げると、まるで天に続いているような素敵な階段でした。登っていくと、先ほどのロビーに着きます。夜のロビーも素敵な空間ですね。夜もライトアップされているので、テラスからは素敵な光景を見ることができます。
スイーツを食べながら夜のロビーでもゆっくりしてみてください。部屋に戻るとターンダウンサービスがあり、ベッドが整えてありました。お水も補充されていました。それでは今日は休みたいと思います。おはようございます。それでは朝食を食べに行きたいと思います。グランドデラックスルーム宿泊の場合、朝食はパラレストランでいただきます。こちらが朝食会場です。ホテルの中央にあり、プールの間に立っています。部屋番号を伝えると席まで案内してくれます。席は食器が準備され、基本4人席になっていました。今回は朝日が綺麗だったので、プールがよく見える席にしてもらいました。朝食はブッフェ形式になっています。会場はかなり広々していました。パンコーナーには菓子パンからマフィンまでいろいろ用意されていました。トースターもあり、焼きたても食べれますね。グルテンフリーのパンやフルーツもありました。フレンチトースト、パンケーキ、ワッフルもありました。インドネシアのスイーツもありますね。他にもヨーグルトやオートミール、アイスなどがありました。フルーツは言えば切ってもらえるみたいです。料理はこちらに並んでいました。付け合わせのチップス類、インドネシア料理の具材などがありました。名称はよくわからないですが、肉や魚料理があり、どれも美味しそうですね。香辛料が効いていて、少し辛いかもしれません。中華のエビシューマイやカスタードの入った蒸しまんもありました。そして驚いたのが、北京ダックまでありました。付け合わせもあり、一緒に食べれるようになっています。おかゆもあり、トッピングもいろんな種類がありました。麺料理もあり、その場で茹でてくれます。トッピングもその場で温めてくれるので、熱々が食べれますね。料理の種類が豊富なので、どれを食べようか悩んでしまいます。トッピングも多く、ご飯に合わせて食べれそうです。他にもマッシュルーム、ソーセージ、ポテト、トマト、オムレツ、スクランブルエッグなどがありました。他にも卵料理を注文できますが、席から注文できるようです。ハムやサラミ、タイなどがありますね。温泉卵などもありました。サラダもありました。チーズ類も置いてありました。ジュースも数種類用意されていますね。コーンフレークもありました。蜂蜜などもありますね。カレーと思われる料理もありました。エジプトのパンのアエーシもありました。クレープの皮を焼き、そこに具材を入れる料理もありました。ウェルカムドリンクでも提供されたドリンクがありました。日本料理で手巻き寿司もありました。かなり海外用にアレンジされてるみたいですね。お好み焼きまでありました。最初にフルーツとサラダを取ってきました。種類が多くて充実していましたね。ただサラダとフルーツは少し少なめだったかもしれません。卵料理やその他の料理はテーブルから注文します。内容は QR コードを読み込んでネットから確認するスタイルでした。私はチアシードとマンゴーソースが入ったボウルとエッグベネディクトを注文しました。品数も多く食べ放題なのが嬉しいですね。味はどれも美味しかったです。インドネシア系の料理は少し辛めだったので、辛いのが苦手な方は注意してください。主要なミーゴレンやナシゴレンなどは辛くなかったので安心してください。
インドネシアのスイーツも日本のどら焼きのようなものや変わった食感のものがあり美味しかったです。それでは続いてランチと夕食で利用したコーラルレストランとバイユンをご紹介したいと思います。コーラルレストランは先ほどのパラレストランの地下にあります。インドネシアで初めての水中レストランです。熱帯魚1500匹、マンタ4匹、サメ10匹が飼育されています。水質管理やサンゴの育成等、1000人スタッフとダイバーが5名いるそうです。一緒に食事するメンバーが揃うまで、レストラン内で待たせてもらいました。待っている間にウェルカムドリンクとおしぼりをいただきました。待っている間も水槽が見れるようになっています。レストラン内は、オフィスカジュアル程度のドレスコードが必要です。13歳未満はランチのみ利用できるようです。全員集合した後、席に案内していただきました。今回は10名以上で予約したので、水槽近くの席で分かれて座ることになりました。2万円のコースをいただきます。料理は8品あります。ランチで2万円なので、かなり高級ですね。おしぼりとパンにつけるバターをもらいました。最初にパン数種類を選び、自由に食べることができます。最初にオードブルから出されました。泡を使った独創的な料理です。ドライアイスを入れて煙が出る演出もありました。正直何の料理かいまいちわかりませんでしたが、不思議な食感で美味しかったです。オードブルはどれも美味しく、ウェルカムドリンクとよく合いました。隣を見れば綺麗な魚たちが泳いでいるのが素敵ですね。続いて赤エビのビスクです。このエビ、かなり美味しく、ソースとよく合っていました。見た目よりもボリュームがあり、満足感がありました。今回は2万円のコースにしましたが、1万円や3万円のコースもあるようです。コース内容を見て決めてもいいかもしれませんね。食事をしていると、ダイバーの方が来てくれました。一緒に記念撮影ができます。同時に餌をやるのでたくさんの魚が集まってきました。嬉しいサービスですね。今度は北海道産のホタテを使ったクラムソースです。バリに来て北海道産を食べるとは思いませんでした。遠く異国の地で高級食材として提供されているのはどこか誇らしいですね。ホタテは肉厚でとても美味しかったです。銀だらとココナッツソースを合わせた料理、そしてメインのサーロインステーキと続きます。サーロインステーキはオーストラリア産で、マランギというインドネシア料理の調理法で料理されているようです。メインのお肉だけあってとても美味しかったです。インドネシア料理風になっているのもバリのお店らしいですね。ライムとブラッドオレンジを使ったお口直しの料理です。卵が乗っているようですね。味は全然違いますが、見た目は本当に生卵のようです。最後はカカオ 70% のチョコレートケーキです。カカオの度数と異なり、甘く上品な味でとても美味しかったです。最後にお菓子も提供されました。料理は全体的に美味しく、綺麗な魚たちを見ながら楽しむことができるので、よかったら利用してみてください。続いてホテル内にあるバイユンをご紹介します。美味しい火鍋料理がいただけます。今回は予約特典でバイユンの食事がついていたのでいただきたいと思います。特典なのでコースは事前に決まっています。スープは5種類ぐらいから選ぶことができました。今回はコラーゲンのスープにしました。スープが飛ばないようにエプロンをいただきました。お肉などを煮るスープとは別でタレを自分好みに作ることができます。種類が多すぎたのでおすすめで作ってもらいました。辛さは抑えてもらったので大丈夫だと思います。料理は回転テーブルにどんどん運ばれてきました。湯葉やきのこ類、肉団子、シェフおすすめのタレなどを置いてくれました。揚げ餃子ももらえました。スープに火をかけてもらい温めます。
こちらがメインのお肉です。少ないように見えますが、結構量がありました。お肉とは別で、エビ、ホタテ、タコ、魚の海鮮も用意してもらいました。スープが煮立ってきました。とてもいい匂いがしますね。お野菜を煮ていきます。味はしっかりついており、かなり美味しかったです。お肉はしゃぶしゃぶのように、少し火を入れるだけで問題ないようです。お肉も美味しく、野菜やスープとよく合っていました。海鮮、お肉、野菜まであるので、ボリュームはかなりありました。食べるのが少し大変でしたね。野菜など、一部具材はおかわりできましたが、お腹いっぱいでおかわりできませんでした。バイユンの前にはお腹を空かして訪れることをお勧めします。締めの中華麺も提供されました。ラーメンのようになり、美味しかったですね。最後はデザートが提供されました。スイーツとフルーツが出されました。小さいですが、3種類も提供されるなんて豪華ですね。量や味は満足でした。スープも数種類から選べますし、ソースも数種類あるので、味を変えながら楽しむことができました。ぜひ訪れてみてください。それではホテル周辺の施設と飲食店をご紹介します。ホテルから車で10分ほどの距離にバリコレクションというショッピングモールがあります。飲食店やお土産ショップなど多くのお店が入っています。ホテルからも無料の送迎バスが15時と17時に出ています。ブルーバードだとだいたい350円ぐらいで移動ができます。お土産の値段は若干高めですが、ショップはいろいろ入っているので、訪れてみてください。続いてはホテルの目の前にある飲食店です。通りを一つ挟んだだけで、ローカルのお店があります。地元の料理が食べたければ、気軽に訪れることができます。こちらのお店では、ミーゴレンやナシゴレンなどを食べることができます。ナシゴレンは、ここにある料理を選び、ご飯の上に乗せます。選ぶ種類によって値段が変わるのかもしれませんが、メニューや値段表がなかったので分かりませんでした。地元のレストランといった感じで、利用者も観光客はあまりいませんでした。こちらがナシゴレンです。美味しそうですね。一緒にミーゴレンも頼みました。インスタント麺に油で揚げた卵のようなものが乗せてありました。ナシゴレンは地元のごちゃ混ぜ料理のようで、とても美味しかったです。適当に具材を選びましたが、意外に正解だったかもしれません。ミーゴレンは麺に油と絡めてあって、こちらも美味しかったです。地元の料理といった感じで、私は好きでした。こちらは2つ合わせても、値段が650円程度だったので、激安ですね。正直、値段表がなかったので、観光客向けに値段が高くなっているかもしれませんが、それでもこの値段なら十分ですね。地元のお店なので、衛生面は保証しませんが、気になる方は訪れてみてください。それでは、クリフプライベートプール、ジュニアスイートのお部屋を紹介していきたいと思います。部屋の前の廊下は石が敷き詰められており、南国らしさがありますね。部屋の入り口にある置物は、前回のお部屋と一緒ですね。こちらがお部屋になります。かなり広いですね。ベッドはキングベッドでかなり大きいですね。ベッド脇には電話とメモが置いてありました。作業デスクも先ほどの部屋よりも広いですね。机の下には冷蔵庫もありました。中にはビールやジュースが入っていました。これは自由に飲むことができます。滞在中は補充はされないそうなので、必要な場合は有料になるそうです。同じコーヒーマシーンやグラスがありました。グラスの種類も先ほどより多いですね。紅茶もありました。マグカップ、ティーカップもありますね。上にはケトルがありました。机の上にあったチップスやナッツ、オレオも無料で食べれるようです。コンセントは先ほど同様、格納されていました。スイートルームに宿泊すると、特典としてボディクリームなどをいただけました。これは嬉しいサービスですね。
テレビの大きさや機能は先ほどの部屋と変わりなく、Netflix や YouTube も見れました。ソファーは広く、かなり日の光が入ってきて、とても明るいですね。椅子の数も先ほどより1脚増えています。机の上にはウェルカムスイーツ、チョコレート、カレー味のカシューナッツ、スナック、フルーツがありました。フルーツは先ほどより種類が多い気がしますね。そして部屋にはプライベートプールがついています。かなり広いプールですね。個人のお部屋にこんな広いプールがついているなんて、びっくりですね。脇にはビーチチェアもあり、日光浴もできそうです。チェア用のタオルもありました。水温もちょうどよく、暑いバリでは気持ちよく入れそうです。今回は眺望なしにしましたが、緑が見えているので、十分ゆっくりできそうですね。そしてこちらが洗面エリアです。先ほどの部屋よりも洗面エリアが広いですね。ここだけで泊まれてしまいそうな広さです。隣には浴槽があります。先ほどよりは綺麗な眺望ですね。バスローブとスリッパもありました。下にはバスタオルがあり、洗面台も2つあって、綺麗ですね。先ほどの部屋と違い、中央に棚があり、ティッシュやアメニティが置いてあります。アメニティは歯ブラシや櫛などがあり、中身に大きな違いはありませんでした。ドライヤーも閉まってありますね。先ほどはなかったバスソルトがありました。シャワールーム、トイレの配置は変わりませんでした。シャワールームの作りも、レインと手持ちシャワーがあるのは変わりませんでした。違っていたのは、シャワーの中央から水が出て、体を洗えるようになっていました。水圧も十分でした。アメニティも変わりはありませんね。ウォークインクローゼットも先ほどより広く、スーツケースを中で2つ広げることができました。荷物置き場も広々しており、荷物の整理がしやすいですね。荷物置き場の下には引き出しもあり、荷物を入れておくことができます。ここでも靴磨きのクリームなどがありました。アイロンも置いてありました。部屋には麦わら帽子もあり、こちらは持って帰れるそうです。それではこちらのお部屋に2泊します。お値段は1泊朝食付きで85,000円でした。1人42,000円ほどですね。眺望をつけると、さらに1万円ほど高くなる感じでした。せっかくなら眺望をつけてもいいかもしれませんね。プールも、インフィニティプールのようになるようです。こちらのお部屋はスイートルームの中では一番お安いお部屋ですが、スイートルーム特典は全て利用が可能です。ラウンジで利用できるサービスは、日本語で記載のある案内用紙をもらえたので、わかりやすかったです。専用のラウンジを利用でき、営業時間内であれば、いつでもドリンクを楽しむことができます。アフタヌーンティーやカクテルタイム、朝食も専用ラウンジで利用できます。部屋にもお菓子やドリンクがあり、ラウンジでも飲めるので、飲み物には困らなさそうですね。ホテルは、困ったら日本語スタッフと話ができますし、案内も日本語が多いので、日本人には宿泊しやすいと思います。それでは早速ラウンジに向かいたいと思います。スイートルーム専用ラウンジは9階と10階にあり、中でつながっています。どちらの階からも入ることができます。9階にはスイート専用のプールエリアがあります。ソファー席が多く、かなり広々していました。座席の種類も多かったです。バーカウンターもあり、ドリンクを注文することができます。席に座っていたら、スタッフの方が欲しい飲み物を聞いてくれるので、ソフトドリンクであれば無料で好きな飲み物を注文できます。お水やおつまみは常時置いてありました。目の前にはプールがあり、すぐに入ることができます。プールは2つあり、あまり混んでいませんでした。プール内にはジェットスパまでありました。中央階段からも入ることができます。ロビーからもすぐに迎えるのは、
便利でいいですね。プール内には横になれる場所もあり、ホテルの景色を一望することができます。ジャグジーにもなっているので、よりリラックスができます。ちょうど私が入ったタイミングでは曇ってしまいましたが、最高の時間でした。晴れたら、よりリラックスした時間を過ごすことができると思います。天気の良い日は日光浴をしてもいいかもしれませんね。プールから上がってマンゴージュースを注文しました。好きなドリンクを注文できるのは嬉しいですね。バスタオルなども貸してくれるので、プール上がりにゆっくりすることができます。贅沢な時間ですね。9階の室内も席数が多かったです。スイートルーム利用者は、ここでチェックインやチェックアウトをすることができます。待たないのは楽でいいですね。チェックアウト時には、ドリンクをテイクアウトするか確認され、かなり巨大なドリンクをもらうことができました。テイクアウトするドリンクまで提案していただけるなんて、今まで泊まったホテルで初めてでした。15時から17時の間、10階ではアフタヌーンティーが開催されています。意外にも、たこ焼きがありました。今インドネシアの若者の間では、たこ焼きが流行っているそうです。春巻き、揚げ餃子も置いてあります。チップス類も数種類置いてありました。たこ焼きはその場で焼いてくれるみたいです。フルーツやインドネシアのスイーツが置いてあります。インドネシアのスイーツは甘さ控えめでどれも美味しかったです。ごま団子もありました。ドラゴンフルーツやオレンジなんかもありますね。ナッツ類もありました。チーズやドライフルーツもありますね。マフィン、菓子パンがありました。スコーンも2種類ありますね。マシュマロやお菓子類があり、子供も喜びそうです。インドネシアのかき氷もありました。氷の上に好きな具材を乗せて食べるそうです。ブレッドプティングもありました。パンを使ったお菓子で、フレンチトーストのようなパンにカスタードソースをかけていただきます。他にもショートケーキ類、サンドイッチなどがありました。しょっぱいスナック類もありますね。ジュース類はオレンジジュース、デトックスウォーターがあります。紅茶も数種類から選べるようになっていました。ジャムもありますね。それでは景色の素敵なテラス席でいただきたいと思います。ブッフェ形式だったので、いろいろとってしまいました。どれも美味しそうですね。デザートの種類は多く、甘いものだけでなく、サンドイッチやしょっぱいおつまみもあるのが嬉しいですね。カフェラテのようなコーヒー系も注文することができます。スコーンや菓子パン系も多く、充実していますね。チーズを使ったスナックなんかもありました。ごま団子なども美味しく、食事の代わりになるぐらいがっつりしたものが出ました。内容は毎日若干変更してましたが、基本は一緒でした。味が変わってたりしたので、数日利用しても飽きることはないと思います。謎のかき氷は、入れる具材を考えれば美味しいのかもしれません。私はあまり味がありませんでした。スタッフの方におすすめを聞いてもいいかもしれませんね。綺麗な景色を見ながら、ゆっくり食事できるのもいいですね。利用者はそんなに多くなく、暑い際は部屋の中でゆっくりすることもできます。冷たいドリンクや温かいドリンクの両方を選べるのがいいですね。カフェラテはミルクで模様も作ってくれました。優雅なひとときを過ごせるので、ぜひ利用してみてください。それでは17時からのカクテルタイムにそのまま参加したいと思います。カクテルタイムは9階で行われています。カクテルタイムは料理が並んでいるわけではなく、お酒を飲むことができます。おつまみ用のスナックは用意がありました。
今回はウイスキーベースのオレンジカクテルとモヒートを注文しました。カクテルの種類は多く、どれも美味しそうなものばかりでした。料理はなかったのですが、オリーブとスナックをいただきました。その後、カツオの炙り、バビグリン、クリスピーチキン、チーズとトマトも出してくれました。バビグリンは豚を丸焼きにした料理で、皮などカリカリの部分を食べます。バビグリンとクリスピーチキンはバリの名物なので、そういったものを出してくれるのは嬉しいですね。カクテルの種類も多く、ビールも地元のものを用意してもらっているので、かなり充実していますね。カクテルはアルコール度数も高いわけではないので、私のようなお酒が弱い人も楽しめました。ブッフェのような料理がないのは残念ですが、その分お酒が充実しているので、ぜひ利用してみてください。部屋に戻るとターンダウンサービスが行われていました。ベッド脇にスリッパが置かれ、机にはお水が補充されていました。それでは今日はもう休みたいと思います。おはようございます。早速ラウンジで朝食を食べに行きたいと思います。席は自由に選べたので、テラス席にしてもらいました。アフタヌーンティーの料理が設置されていた場所に料理が並んでいます。セミヤーアップマという南インド料理、ミーゴレンがあります。煮た野菜やクリスピーチキンを使った料理などがあります。こちらにも北京ダックがありました。カスタードクリームの入った蒸しパン、エビシューマイもありました。インド系の料理でかなりスパイシーなものもあります。麺料理もあり、麺や具材を選べばその場で茹でてくれました。ナシゴレンや白米もあります。いろんな調味料をトッピングできるので、自分好みにアレンジできますね。隣にはスープもありました。日本食の手巻き寿司のようなものもありました。インドネシア料理もあり、少し香辛料が強めでした。ドリンクはアフタヌーンティーの時とあまり変わらずです。フルーツや付け合わせのエビせんなどもありますね。ハム、サラミ、チーズ類も置いてあります。瓶に入ったヨーグルトやフルーツなどもあり、食べやすくなっていました。冷えたフルーツ、サラダもありました。オートミール、ドライフルーツ、シロップなどがありますね。こちらにもエジプトのパンのアエーシもあり、具材を挟んで食べれるようになっていました。菓子パン類もあります。クロワッサンなどもあり、美味しそうなパンが多いですね。蜂蜜は巣ごと取れるタイプでした。私は食感が好きなので、このタイプの蜂蜜が好きです。ジャム類やプレーンパンやライ麦パンなどが置いてあります。こちらにもパンがあり、パンの種類はかなり多いですね。インドネシアのスイーツもありました。豪華な朝食ですね。テラスで食べると南風が気持ちよく、南国雰囲気をより味わえます。テーブルで卵料理やサイド料理を注文することができます。内容はパラレストランより、こちらの方がサイドが多い気がしますが、ほとんど一緒のものを注文することができます。他のホテルは、ラウンジの方が料理の種類が少なかったりしますが、ケンピンスキーはそんなことはなかったですね。こちらの方が人が少ないので、ゆっくり食事ができますね。今日はサイド料理もたくさん注文しました。フレンチトーストやトルティーヤのような料理を注文しました。料理のクオリティが高くて美味しそうですね。他にもスクランブルエッグ、ベーコンとハッシュポテトも頼みました。焼いたクレープのような生地にカレー風味の具材が入った料理も注文しました。いろんなソースをつけて食べます。カレー風味の味で美味しかったですね。思っていたよりしっかり具材が入っていたので、ボリュームは結構ありましたね。アボカドペーストをパンに塗り、上にグレープフルーツやトマトが乗った料理も注文しました。ビュッフェの料理も合わせるとかなり充実していますね。
一品一品の料理のクオリティが高く満足できます。それではスイート特典の無料ブレスレット作りに参加したいと思います。今回はギフトショップでブレスレット作りを行います。はじめに機織り機の実演を見せていただき、実際体験もさせていただきました。機織り機で作った布もお土産でいただきました。まずこういったミサンガを作っていきます。3つの紐を組み合わせて作っていきました。最後に先ほどより大きめのブレスレットも作っていきます。自分で好きな色を選び結んでいきます。スタッフの方がやっているのを見ながら作業を進めていきました。慣れない最初は結び方を間違えてしまったりもしましたが、綺麗に結ぶことができました。最終的に可愛らしいブレスレットができたので良かったです。いい体験になると思うので、ぜひ参加してみてください。それではパラレストランでもカクテルタイムに参加できたので利用したいと思います。本来は屋上にあるソファーエリアで行っているようなのですが、あいにく今日は雨だったので店内で過ごしました。ドリンクの内容はラウンジと大きく変わりがないですね。今回はコーヒーベースのカクテルにしました。いろんなタイプのドリンクがあるので嬉しいですね。席は広く、カクテルタイムの時間帯は空いているので利用もしやすかったです。料理はハムやベーコン、アボカド、チーズなどを使ったものが出ました。2杯目はモヒートにしました。一緒にスナックなども出してくれるので話をしながらゆっくり飲むことができました。また今日もラウンジのアフタヌーンティーを利用したのですが、料理も若干変わっており、かき揚げなどもありました。飽きない工夫がされているのが嬉しいですね。ルーフトップでの食事だとケンピンスキーの綺麗なホテル姿を見ることができるので、こちらも利用してみてください。それでは今回のアプルバケンピンスキーバリいかがだったでしょうか。宮殿のようなホテルでスタッフも全員笑顔で応対してくれる素晴らしいホテルでしたね。皆さんもバリを訪れる際は宿泊を検討してみてください。今回の動画が少しでも皆さんの旅行に役立てられたら嬉しいです。動画作りの励みになるのでチャンネル登録、高評価をお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回動画でお会いしましょう。さようなら。